DNA2、ワン中日、17日、横浜、DNA 東勝ま投手、28、が開幕4連勝。DNA で開幕4連勝は22年のエスコバート入江以来。写真、6回表中日西、細川の打球を京田が攻守で仕留め、頭上で拍手する東。東は今季の開幕投手を務めた、開幕戦では勝敗なし、が、 開幕投手が無傷の4連勝は太陽時代の89年斎藤以来、球団2人目だ。本拠地の横浜スタジアムでは昨年5月18日広島戦から10連勝。同球場で2桁連勝したのは、84、90年斎藤宮城、巨人、11連勝、84、85年遠藤、太陽10連勝に次ぎ3人目。 球団では遠藤の10連勝に並ぶ最長記録となった。この記事はいかがでしたか問題を報告、関連記事、動画、DNA 巻き、周五宮崎敏郎が連続タイムリーにベース協力打線ついに完成か DNA、ハマスタ総勢松本人志、が志給式。こんにちは、ダウンタウン松本人志です。DNA、 渡来隆起が登録抹消でプロ初2軍調整直近に試合出番なしで打率 231DNA、三浦監督、渡来隆起の登録抹消の意図ファームでいろんな課題をクリアして DNA、一軍復帰オースティン即スタメン筒を右く宮崎、佐野、牧と5人で611発協力打線